愛する国のために祈る。そして、私の名が呼ばれるこの民が、自らを低くし、祈り、私の顔を求め、悪い道から立ち返るなら、私は天から聞き彼らの罪を許し彼らの国を癒す。二歴代史7章14節。シャローム、愛するイエス・キリストの友よ。今日の聖書の箇所である二歴代史7章14節は、次の実践的なステップを説明しています。1、私の名が呼ばれるこの民。2点、自らを低くし。3、祈り、私の顔を求め。4、悪い道から立ち返るなら。5、私は天から聞き彼らの罪を許し。6、彼らの国を癒すでしょう。これが神が私たちに望んでいることであり、私たちは愛するインドネシアのための祈り手であるべきです。特に、イエスの信者たちはしばしば心の傷や苦しみを経験します。なぜなら、政府の機関がその機能をうまく果たせないことに失望し、霊的な指導者を含むリーダーたちが模範になれないことに失望しているからです。彼らは世界に対する答えになれず、その他の問題もあります。私たちは、神と隣人を喜ばせることができる指導者を持ちたいと願っています。もしイエスの信者が心の傷を抱え続けるなら、傷ついたインドネシアを癒すことはできません。病人が病人を癒すことはできないのですか？私たちがインドネシアを愛し、この国のために祈りたいのであれば、まず最初に自分自身の態度を癒し、変える必要があります。インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、家族の美しい年齢、ケシや愛の船が次の賛美を捧げるのをお手伝いします。天の父よ、あなたを喜ばせることを切に願っています。私があなたをより深く知るために教えてください。天の父よ、私をふさわしくしてください。私をあなたを礼拝するために導いてください。聖なる幕の向こうで、顔と顔を合わせて、あなたの愛に溺れたい。天の父よ、ああ、主よ。私はいつもあなたを恋しく思っています。あなたの御言葉の中に静まります。インドネシアでは、次々と起こる危機がこの国に多くの傷を残しています。暴動、内戦、地域の分離は、この国の多くの人々の心を傷つけているようです。私たちはすべての痛みを手放し、悔い改め、心を尽くして神の顔を求めましょう。そうすれば、神は私たちの祈りを聞き入れ、NKRI の回復を願う私たちに応えてくださいます。アーメン。今日のインスピレーション。NKRI はより多くの批評家を必要とするのではなく、より多くの忠実な祈り手を必要としています。
dirimu